大家好、こんにちは。台湾系旅行系 YouTuber 兼イラストレーターのコプちゃんと申します。今日はですね、本日から発売となりましたカルディ台湾ハオチーバッグのご紹介と、同じく本日発売のブルータス台湾特集、それから気になる消費金のその後についてもお話ししていきたいと思います。よろしければ最後までお付き合いお願いいたします。まずはカルディの台湾ハオチーバッグからご紹介していきます。はい、私が買ってきたのはこちらのカーキの電鍋デザインのバッグになります。で、種類はこのカーキとネイビーがありまして、ネイビーの方はここがね、小籠包のデザインなんですよね。どちらも可愛くて迷ったんですが、私黒いお洋服着ることが多いのでカーキの方が合うかなと思ってこちらにいたしました。この電鍋なんですけど、これ刺繍になってるんですよ。で、さらにこんな風に中は見えないように巾着状になっていて、しかもね、台湾ビールとかタピオカとか台湾のいろいろなアイテムのプリントの布になってるんです。今年のね、台湾フェアのバッグすごい凝ってますよね。巾着になってるので実用的でもありますし、これすごい、もう絶対買おうと思って、私オープンとほぼ同時に入店して購入してまいりました。でね、いつもねこのカルディの台湾フェアのバッグ売れ切れることが多いんですけれども、購入制限がありまして、1人につき1種類ずつ1つまでとなっております。つまりこのカーキとネイビーのバッグ1つずつは1人で買えるということですね。はい、でこちらはね、バッグだけではなくて中身も入ってるんです。ちょっと中身を開けてご紹介していきたいと思います。まずは1つ目はこちらになります。はい、さつまいもクラッカーです。台湾のクラッカーって本当に美味しいですよね。ほんのり甘じょっぱくて優しいお味で、もうね、止まらなくなるんですよとっても美味しそうですね。はいはい、続いてがこちらです。はい、私これ初めて見たんですけれども、ホンドーフェンゴーだそうです。フェンゴーって言って、わらび餅みたいな食べ物台湾にはありますけれども、こういった缶詰になってるのは私初めて見ましたね。で、日本語の説明が台湾風こんにゃくぜんざいって書いてあります。原料にもこんにゃく粉って書いてあります。フェンゴーがこんにゃくでできてるってことなんですかね。ちょっとヘルシーでいいんじゃないですかね。100g あたり80カロリーなので、 132g 入りなのでそんなにカロリー高くないし、こんにゃくぜんざい初めて見ましたけど、ちょっと楽しみですね。冷やして食べたくなるようなデザートですね。はい、これで最後になるんですけれども、最後がこちら、はい、黒糖ウーロン茶ラテの素になります。そうなんだ。これはカルディのオリジナル商品ですね。台湾のものではなくて、これはカルディのオリジナル商品になってます。よくね、ウーロン茶ラテって台湾のドリンクスタンドとかにあるとよく見ますよね。それの黒糖バージョンだそうです。美味しそうですね。どの商品もね、とっても美味しそうですよね。本当にね、バッグがやっぱり可愛いので、私これ日常使いしていきたいなと思います。あとバッグ以外にも今カルディでは台湾フェアをしてまして、店頭にもね、たくさん商品が出てました。私が見る限り新商品はそんなに多くはなかったんですけれども、今まで出ていた台湾フェアの人気商品いろいろ店頭にありました。それらの商品は私が過去動画でね、ご紹介した商品いろいろありましたので、どんな味かなって気になった方はね、そちらの動画でご覧いただければ嬉しいです。はい、そして同じく今日発売のこちらのブルータス台湾特集、これもね、すごい話題ですよね。ブルータスといえばこの表紙、以前ブルータスが台湾特集をした時に、台南の永楽市場っていう朝ごはん屋さんがずらーっと並んだ市場の通り、そこが表紙になって、もういろいろな意味で話題になってましたよね。そう、台湾の方にはね賛否両論あったんですけど、私としては
もう大好きな台南の大好きなヨンルシーちゃんが表紙になるなんてすごいって喜んでたんですけど、台湾の方にとってはね、いろいろな思いがあったようです。はい、で今回の特集でも表紙がすごく注目されていましたが、で今回の表紙になったのが台北にあるラオニンジエヨイチになります。私実はね、ここね、この前行ってきたんですもうね、ネオンギラギラでちょっとね、他の夜市とはもう異彩を放っていた場所だったので、もうすっごい写真映えしたんですよ。写真撮る人はここ来た方がいいなって思ったところだったんですけれども、そこが表紙になっていて、もうびっくりというか、とっても嬉しかったです。ね、台湾の方、今回はどういった意見なんですかね気になりますね。もしね、台湾の方がいらっしゃいましたら、自分はこう思ったよとか、あとは台湾ではこんな評判だよということをコメント欄に書いていただければ嬉しいです。で中身なんですけれども、もちろんあの動画でお見せすることはできないんですが、もちろんもう天下のマガジンハウス様なので、とってもおしゃれなお店たくさん載ってます。はいなんですけれども、庶民的なお店もたくさん載っていて、私が好きなお店もたくさん載ってるんですよ。〇〇夜市のお団子まるまるとか、いろいろ載ってますよ。はい。私ね、まだね、今買ってきたばかりなので、全部じっくり読んだわけではないんですけれども、あのマニアックなところと、あとは王道なところと、バランスがすごくいい構成になっているなと思いました。あの表紙は台北なんですけれども、台北だけではなくって、ガオションとか台東とか、地方の情報もいろいろ載ってますので、これもね、永久保存版なんじゃないかなと思います。私紙でね、雑誌買う機会って本当に少なくなったんですけれども、ブルータスの台湾特集だけは本棚に置いておきたいなっていう気持ちになりますね。本当に美味しいもの屋さんがもういっぱい載ってるねえ、お腹空いちゃうと思いますので、皆様もね、飯テロ注意でご覧になってみてくださいそしてですね、台湾で外国人入国者に対して2万2000円の消費金を配ると言っていた件の続報なんですけれども、気になっている方多いと思うんですが、実はまだね、こういう手順でもらえますよという具体的なアナウンスはまだないんです。そして開始時期なんですけれども、4月中旬以降と言われていたんですが、5月1日以降になりそうです。これはね、あの正式に発表されているらしいのですが、まだ日本向けのメディアではね、まだ報じられていないようです。前回の動画でもお伝えしました通り、全員に配るというわけではなくて、入国してからくじ引きをして当たった人だけもらえるという形にはなるそうです。しかも消費金配布の期間が結構長く設定されているらしくって、当選確率もね、例えば2人に1人とかそんな感じではなくって、もう当たったら本当にラッキーぐらいの確率になりそうです。個人旅行客はそういった運任せで消費金がもらえるかどうか決まるんですが、あの団体客の皆様はもう団体客用の補助金が台湾の政府から出るようなので、そちらはツアーはね、お得に行けるようになるんじゃないかなとちょっと期待してます。その消費金が出てツアー料金が安くなるとしたら、個人旅行しかしたことがないんですが、ツアー旅行もしてみようかななんてちょっと考えています。 まだ今のところわからないんですけれども、もしね、その詳細がわかりましたらば、このチャンネルでも申し込み方法とかくじ引きの方法とか詳しく解説していきたいと思います。消費金の配布が始まったらすぐ行ってすぐくじ引きしていこうよと思っているので、もう常に情報はね、収集してるんですが、やっぱり伝えるタイミングとかがね、ちょっと難しくて、そういった具体的なくじ引きの参加方法などが分かり次第またお伝えしようと思います。はい、ということで今日の動画は以上になります。最後までご視聴くださいましてありがとうございます。このチャンネルでは台湾と旅の情報、旅行 Vlog などをアップしております。よろしければ高評価、チャンネル登録お願いいたします。それから各種 SNS ではリアルタイムに旅の情報をお伝えしております。また毎週土曜日夜9時からはサブチャンネルで
台湾と旅の雑談配信もしております。よろしければ概要欄からそちらもフォローいただけますと嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょうね。シェシェバイバイ。ちょっと髪型どうですか？切ったんですけどどうですか？